金ないんで、本当にカツアゲとかやめてください、本当。あ、1000円でもいいですか。細かいのになるんですけど。あ、じゃあ、細かいの数えるんで。1、2、3、4、5、6。今何時ですか。7時。はい、7、8、9、10。どうぞ。え、ちょろまかすな。え、時そばすんな。いやいや、してない。あ、蹴らないでください。はい、はい。え、はい、罰としてなんか面白いことやれ。まあ、座ってやるから落語ですわな。おい、お前んとこでな、ラジオがあったけど、どうなっとるや。どうかなさいましたか。まさか故障でしょうか。いや、故障者は、お前んとこでな、ラジオ買ってから阪神大学が一向に勝てないよ。なんとかしますから。おう、なんとかするって具体的にどうするか言ってみや。とりあえず、バッテリーをどうにかしたいと思います。こんなんじゃダメですよね。え、いいんですか。え、もっと聞かせろ。あ、わかりました。この前、上りのエレベーターに乗っていたんです。そしたらカップルが喧嘩してるんですよね。ねえ、あんた浮気してるでしょ。いや、してないよ。嘘、私の友達があんたが女の子と手つないで歩いてるのっていうのを見たもん。ああ、あれじゃないか、妹じゃないか。嘘、あんた妹いないじゃない。いや、それは。そうしましたらエレベーターが開きました。ティーン、5階です。まあ、今のは上りのエレベーターだけにくだらないお話です。ダメですか。え、もっといいんですか、こんなんで。あ、じゃあこういう話は、ある新米のカップルの話。お前なあ、カレーもバートにできないのか。米も硬いじゃない。ごめんなさいね、私新米なもんで。あのルーもドロドロだしね。お前カレーの作り方がなってないんだよ。あなたって辛口ね。でもしょうがないじゃない、カレーってなんか漬物だから。あ、もうちょっと聞かせろですか。まだですか。はい、わかりました。おい、あ、お花屋さん、お花って喋りますか。え、喋りますよ。話しかけてください。はい、こんにちは。こんにちは。喋らないじゃないですか。お客さん、その花は口なしですよ。え、まだですか。もう十分言ったと思いますけど、ダジャレ以外が聞きたい。あ、わかりました。あ、私ってさ、ほんとスイーツってめっちゃ怖いのよ。あの子ちょっと鼻につくからスイーツ買って怖がらせてやろう。はい、マリトッツォ。あ、マリトッツォ怖い。もう写真撮ろう。はい、パンケーキ。あ、パンケーキ怖い。もう写真撮ろう。もうインスタとかにもあげよう。 X にもポストしよう。ねえ、ちょっと待って、あの子喜んでんじゃない。あなた本当はスイーツ怖くないよね。あなた本当は何が怖いの。私は本当はいいねが怖い。あ、まだですか。まだ。わかりました。じゃあこういうの、大将結構繁盛してるね。おかげさまでトイレ行ってから手洗う暇もないっすわ。汚ねえな。この後大将は法の下裁かれました。まあこの話自体はお作り話なわけですか。今ので許してもらえるんですか。あ、一件落着。あ、二つの意味で落ち着きました。どうもありがとうございます。